お願いします。本日はお忙しい中、営業セミナーに参加していただきありがとうございます。今回のセミナーは D チームのさきが行わせていただきます。私が営業に関して意識している部分だったり、あとはネットビジネスを始めてからいろんな人にちょっと心理の部分だったりとかを聞いてみて、知識に関して共有していけたらと思ってます。で、基本的には人間の心理から見た営業の役立つ基礎っていうところでやっていきたいと思ってます。はじめに営業で成果を上げるのは極めてシンプルなことの積み重ねができる人です。これはいろんな営業の本だったりとかにも書いてあったので、ちょっとここでお伝えさせていただいてます。常日頃から意識するように心がけてマニュアル化をしていきます。ここでいうマニュアル化に関しては、私自身が今までの仕事や実生活で得た経験を通して自然にできるようになったことでもあるので、実生活で意識していって、嫌だなっていう、営業苦手だなっていうことを感じることなく、そういった気持ちを軽減できたらいいなっていうところでマニュアル化をお勧めしています。参考になればと思ってます。で、まずポイント1になります。トークより大事な営業の心構えっていうところです。で、すべての人に見られている意識がまず大事です。で、これをなぜ書いたかっていうと、私自身が夜の仕事を5年間ぐらいやっていたので、そこでこの人に見られている意識っていうのは身についたかなっていうところで、一見商品を売るのが仕事だって営業職の人は思いがちなんですけど、実際営業マン自身が自分が商品になって、日頃から多くの人に信頼される人になることっていうのを心がけてみると、先ほどお話ししたマニュアル化っていうところにつながってくるかなって思ってます。で、メラビアンの法則っていうものがあるんですけど、これは、見ていただければなんとなくわかるかなというところです。いろんな情報でこういったメラビアンの法則って出てるんですけど、パーセンテージがちょっと違ったりとかしてるんですけど、私は、このような感じで書かせていただきました。で、初対面、初めて聞いた声だったりとか、表情だったりとか、で、大体決まってきてしまうんですよ、印象っていうのは、その人の印象っていうのは。なので、松田さんもお話はしていたと思うんですけど、初めのもしもしから心がけて営業するっていうのを意識していただければと思います。はい。であとは、15分前行動は心の余裕というところになります。私自身結構ギリギリで、前まで営業とかする前まではそういった生活だったんですけど、実際営業をするってなった時に、基本的には15分前にはもう机に向かって電話できる体制を整えてるっていうような感じになります。そういうのができない時もあるんですけど、できれば15分前に準備をして、自分でメモを取ったものを見返したりだとか、あとは物販の説明で変更点の確認をしたりだとかっていうのは15分前の行動でやってます。メリットとしては営業開始時の遅刻がまず免れるっていうのはもちろんで、頭の中で整理をつけてます。で、デメリットとして制約するには時間が必要なんですね。この人がどれだけ私に時間を割いてくれたかっていうのも、相手からするとこれだけやってくれたんだから私はこれだけお返ししようっていうような心理が働くので、時間はとても必要です。で、相手が1時間ぐらいって思って1時間空けてたとして、それを長引かせることはできないので、結果的にその営業できる時間っていうのが限られてきてしまって、制約できない確率が上がってしまいます。で、投稿するには、心に余裕を持つことが大切ですっていうところです。頭の中でまず整理をして、お話をするっていうところが心の余裕にもつながってくるので、15分前行動はできればやっていけたらいいなって思ってます。はい、次にちょっと営業の前に、営業はまず SNS から始まるっていうところです。営業が少し苦手でも、SNS でブランディングがしっかりなっていれば、営業が少しできていなくても、相手はこの人はこういう人だからっていうイメージがついているので、制約につながりやすいです。
で、3つにまとめさせていただいたんですけど、まずはフォロワーです。はじめ、最近入った人っていうのはもちろんフォロワーは伸びてないと思うんですけど、数ヶ月やっていくことによって確実にフォロワーっていうの伸びていくので、そこで毎日の投稿だったりとか、ストーリーだったりとか、っていうのが確実に増えてきます。例えばなんだけど、100人いるフォロワーよりも1万人フォロワーいる方が信頼っていうのはあると思うんですよ。なので、一番最初フォロワーの数っていうのは気にしてやっていった方がいいと思います。で、あとは月賞、月収の記載っていうのもあります。で、ちょっと夏木さんの画像をこれからちょっとちょくちょく使わせていただくんですけど、こんな感じで私がたった2ヶ月で月収45万稼いだ話。私のだと6月月賞115万だったりとか、こういった数字にすることで相手は引きつけられるので、こういったものを使っていくとブランディングとしてなっていくかなっていうので書かせていただいてます。で、あと、ストーリーですね。ストーリーでリアルを伝える投稿をすることによって親近感が生まれるっていうところで、ビジネスのアカウントなので、ビジネス以外のことをつぶやく、ストーリーで載っけるのはっていう考えもあると思うんですけど、例えば今日どこどこに行ってるだとか、やっぱりそういったものを見て、自分に似たなっていうことから、この人に問い合わせをしようって思ったりすると思うので、エステが好きだったり、あとは筋トレジムに行ってるようだったりとか、海が好きとか、そういったものもストーリーでつぶやくといいと思います。で、ここでは、1日6個ぐらいストーリーを上げた方がいいっていうふうに SNS の、セミナーの方でお話しされてると思うんですけど、そこ、なぜかっていうところで、ジャイアンツ効果っていうものが入ってきます。接する回数が増えるほど、好感度や好印象が高まる効果っていうのがあります。人の心理として知らない人には攻撃的だったりとか、あとは関われば関わるほど好意を持つようになるっていうのがあります。リアルで言うと、関われば関わった分、長年いた人の方が情があって、ちょっと切り離せないとか、そういったものです。なので、インスタグラムで言うと、インスタグラムで発信することなので、広告みたいな感じになります。はい、あとは相手の人間的な側面を知ったときにより強く相手に好意を持つようになるので、ストーリーで伝えていけるといいなって思ってます。で、あとは投稿ですね。投稿で自分しか話せない話を入れるといいです。経歴だったりとか、あとはビジネスをするまでの過程、例えば、MLM で失敗しましただったりとか、いくらいくらの借金があってそれでもやってますだったりとか、そういったその人のリアルが伝わる投稿を心がけると制約しやすくなると思います。私自身も実際そういったものの方が反応がいいなっていうふうに思ってます。で、ここからちょっと、テクニックだったりとか、効果だったりとか、心理的なものになるんですけど、まず最初に Hard to Get テクニックっていうものがあります。特別にあなただけにっていう言葉を使って、クライアントの気分を良くさせて、信頼を獲得する方法になります。で、人って結構、承認欲求っていうのがあるので、こういったことで承認欲求が満たされるので、特別ですよだったりとか言われると多分気分良くなると思うので、うまくちょっと使ってみてください。あと、バンドワゴン効果ですね。多くの人が支持していることは信頼を獲得しやすい行動心理学です。で、SNS、インスタグラムやツイッターなどで言うと、サロンやチームでの交流を載せるととてもいいです。なので、せっかく最近1ヶ月に1回会ったりとかっていうのもあったので、そこで実際に本当に会ってますよっていうような感じで見つけられるといいかなって思いますね。この夏木さんのストーリーとかもすごいいいなって思いました。ね、で、次にスノップ効果です。多くの人が支持しているからこそ自分は選ばないっていう、あまりにもいろんな人がやりすぎてるとっていうのもあるので、期間限定の言葉に弱いだったりとか、あとは、私たちのサロンの投稿で言うと、は残り2人しか受け付けてませんとか、ビジネスパートナーは限定2人までですとか、
ですね、今月は1名とさせていただきますだったりとか、こういったものも効果的になってます。で、営業前のもうワンステップです。フットインザドアテクニックっていうものがあります。語源は営業マンがドアに足を入れる仕草から来ているんですけど、例えば LINE アットに問い合わせが来て、見込みではないな、確信がないなっていう場合もあると思うんですね。でそういった方でも、話を聞くだけでもいいですかとか、そういった人っていうのもいると思うんですけど、全然お話聞くだけでもいいですよっていうふうにお答えして、ここで、じゃあお願いしますってイエスをもらえたときの営業を実際にしたときに、その後もイエスを引き出しやすくなるっていうテクニックになります。なので、この人は見込みじゃないなって、確実に見込みじゃない人はそこまでその対応しなくてもいいと思うんですけど、どっちかなっていう場合に関しては、話だけでも聞いてみませんかっていうふうに営業の方につなげてやっていくと制約できる可能性っていうのはあると思います。はい。そして一度決断したことは貫き通したいっていう心理が働くので、実際にじゃあビジネスやろうって決めた人とかでもそうだと思うんですけど、一度決断したらしっかりやっていこうっていうような気持ちになるので、ちょっと頭に入れておいた方がいいかなっていうものになります。時間があれば、やっぱりそういった営業の方に持っていけるように、話を聞くだけでも OK ですよっていうような感じでやっていくと、プラスになるかと思います。で、あと、ホットリーディングっていうのがあって、相手の情報を事前に調べておいて、営業時にその情報を活用させて場を和める手法になります。で、LINE アットの時点で多めにやり取りをするっていうところです。雑談だったりとかもするかと思うんですけど、私であれば、24歳でもともと保育士してたんですよね。保育士してたんですか？そうなんです。こういう理由で辞めたんですよね。だったりとかを LINE アットの時点でやり取りをしてもいいと思うので、あとは一番いいのはインスタグラムで相手のアカウントを聞けるといいと思います。インスタグラムの相手のアカウントを見てどういったことをしているのか、もともと副業をしている人なのかとかっていうところでリサーチしていけるといいなと思ってます。で、こういったものは15分前行動の際にちょっと確認。こうやめてほしいの、これ。壁がさ、いけるといいかなって思います。で、次に、いざ営業へっていうところになります。で、話を聞き出す5つのスキルっていうものがあります。1、うなずく。2、相づち。3、オウム返し。4、ペーシング。5、沈黙するです。で、うなずく、相づち、オウム返しっていうのはなんとなくわかると思うんですけど、そうなんですね、とか言ったりとか、あと、オウム返しってミラーリングみたいなものなんですけど、こうなんです。そうなんですね。こうなんですね。とかっていうのをしていくと、話を聞き出せるっていうものになります。で、ペーシングっていうのが、ペースを合わせることになります。話すスピードだったり、声のトーン、声のボリュームを相手に合わせるっていうのがいいです。最初は、もしもし、今回よろしくお願いしますって自分のペースで話して大丈夫なんですけど、だんだん話していくうちに相手のペースっていうのが分かると思うので、徐々に合わせていくでも大丈夫です。で、5の沈黙するっていう部分が一番難しいかと思うんですけど、リアルだと沈黙って結構居心地が悪い空間だったりすると思うんですね。ただ、会話の中で沈黙した場合に切り出したくなる気持ちもわかるんですけれども、ここで一生懸命話そうとすると、ビジネスの場ではマイナスイメージにつながりやすいです。この人必死にこれを売ろうとしているんだなっていう、ちょっと不信感になってしまうので、一旦沈黙になった場合は、1分間ほど黙ってみるのもありかと思います。で、沈黙には2つ種類があって、お互いに話すことがない場合と、相手が何かを考えている時っていうのがあります。
リアルだとお互いに話すことのない場合っていうのが多いと思うんですけど、ビジネスの場面では後者の沈黙もよく起こるので、聞くっていうスキルをつけることで制約につながる可能性が上がる場合もあります。で、こういった場面の沈黙の際っていうのは何かを考えている時間っていうのがあるので、クライアントはそこまで気にかけてなくても何かを考えて、どうしようかなって思っている時間、考えなければいけない時間でもあるので、ちょっと黙ってみて、相手から質問だったりとかを待ってみるようにするのがいいかと思います。で、あとは沈黙になった時に相手は何か決断をしなきゃなっていう気持ちになったりするので、一旦黙ってみるのもありだと思います。私は結構沈黙があったらなるべく自分からは話さないようにしてます。相手の切り出すっていうのを待つようにしてます。はい。で、ポイント5です。ちょっとしたコツ1になります。ラポールトークっていうものがあって、相手と信頼関係を構築する心理テクニックになります。例えば、現実的なビジネストークのみになってしまうと、相手の感情を動かすことは難しくなります。そんな時にビジネスとは関係のない親しみやすい話をすることで信頼関係を築き、感情が動くことで行動にも反映されて共感や信頼を生みやすく、制約につながる可能性が高くなります。ビジネスとは関係のないトークのきっかけ作りをして自然に行うように心がけましょう。で、ここを自然にっていうのがすごいポイントになってて、やっぱり自然じゃないと相手にバレるんですよね。なので、例えばなんですけど、最初の時点でまず自己紹介します。で、その時にもともと保育士やってたっていうのは伝えずに始めたとして、後々に、私保育士だったんですよねっていうふうに伝えたりすると、学生の時こんなんでしたとか伝えたりすると、相手は、私もですだったりとか、保育関係、教育関係の話の人とは結構トークが弾むので、で、その状態で、自分自身が話した状態で相手に、何されてるんですか、今お仕事ってどういうことされてるんですかとか、あと、やっぱり最低限時間の確保っていうのは大事なので、時間で取れそうですか、どういった仕事してますか、どんな時間帯で働いてますかだったりとか、そんなきっかけから自然に話をするといいと思います。で、次にラベリング効果というものになります。他人に貼られたラベル通りに人は行動してしまうという心理効果になります。例えば、教育の場面で最近は聞くことも多いんですけど、ここ数年ですね。私で例えてちょっとお話しするんですけど、さきさんは遅刻癖あるよねって学生の時によく言われてました。そういった時に、私って遅刻癖ある、みんなが認識してくれてる、じゃあいいかっていうような考えになってしまうんですね。で、あとは、そこで、その、〇〇さんっていう部分は、その遅刻癖っていうのは、なかなか治らなくなったりします。で、あとは、一度諸事情で仕事が遅れてしまった場合に、〇〇さんは仕事が遅いよねって決めつけてしまうと、仕事をゆっくりと行うようになったりとします。で、ただ、ラベリング効果はネガティブな効果だけではないので、ポジティブなラベルを貼ることで相手に暗示をかけて行動を促すこともできます。で、ここで言うとビジネスなので、電話をしている最中に、物販のお話をして、〇〇さんって理解とっても早いですね、だったりとか、物分かりすごいいいですねっていうふうに言ってあげると、あ、そうであろうって思って、そういった心理が働くので、この制約につながるような感じになります。はい、次、ちょっとしたコツ2です。画面提示の法則になります。進めたい商品やサービスのメリット、デメリットの両面を提示することで信頼を得るテクニックになります。で、例えば家電量販店なので、販売員にメリットばかり伝えられても印象としては、この人売りたいんだなって思うこともあると思うんですね。しかしそこであえてデメリットも提示されると、
あ、私のことこの人はしっかりと考えてくれるっていうふうに感じます。で、そこで販売に対して信頼感が生まれてきます。私たちで言うと営業者ですね。で、メリットも素直に、それをすることによってメリットも素直に受け入れやすくなります。結果的に実績につながりやすいというものです。で、私自身、ちょっとネットビジネス取り組む前に MLM の話だったりとか、他の人に連絡をして聞いてみたりだとかしてみたんですけど、大体はメリットしか話してくれなかったんですね。で、メリットばかり話されて、実際に自分がそれをやった時に稼げるイメージがつかなかったので、やっぱりデメリットを話すっていうのは重要になってくると思います。で、Amazon でも中国輸入でもメリット、デメリット必ずあると思うので、SNS でもメリット、デメリット、自分がいつもやっていないことをするっていうところだったりとか、それが苦痛になるっていう感情だったりとかっていうのも人によっては出てくると思うので、そういったところまで話してあげると相手はすごい信用しやすくなると思います。で、次に、松竹梅の法則です。これは塚田さんも結構前に、はい、話してたんですけど、値段の違う商品が3つ並べられているときに、その特徴に、あまり差を感じられないと、真ん中の値段の商品を選んでしまうという心理作用になります。例えばなんですけど、100均でもし T シャツを買ったとして、で、あとは1万円の T シャツ、普通の、女性ものだとして3000円ぐらいの T シャツって思った時に、1万円の T シャツは、高いなって感じると思うんですよ。で、100円で買った T シャツっていうのは、すごい安いなって感じる。映してしまう。ごめんなさい。感じると思う。で、高ければ、値段に見合ってない可能性を考えて、安ければ質が悪いことを疑うようになってくるんですよ。ちょっと待って、楽園、楽園。めっちゃ楽園。何ですか？聞こえてます？聞こえてますか？聞こえてるよ。大丈夫で。です。はい。じゃあ途中からいきます。で、松竹梅の法則のところなんですけど、その高ければ値段に見合ってない可能性っていうのを考えて、安ければ質が悪いっていうところをやっぱり人間的には疑うんですね。例えば100円のじゃあ T シャツだと、これって質が良くないんだろうなって思うと思うんですよ。で、1万円の T シャツ、ブランド物の T シャツとかだと、いや、そこまでしてそんな T シャツ高いものはいらないんじゃないかなって考える人も多いと思うんですね。なので、大体がその3000円の普通の、GU だったりとか、H&M だったりとか、そういったものを選びやすいと思うんですよ。それが、うちには10万、17万、40万、90というコースがあるので、そこで私は10万のものも提示して、以前だと15万のものも提示して、40も提示してっていうふうにやると15が売れやすいっていう傾向にありました。なので、一番売りたい値段を真ん中に設定することで制約が決まりやすくなると思います。はい。で、クロージングについてになります。で、タイミングとしては、やっぱりそのクロージングってどういった時にかけていたらいいかわかんない。クロージングがあまりっていう方も結構いたので、そこに関してお話しします。で、1はクライアントに価格を聞かれた場合です。これって取り組むのにいくらぐらいかかるんですかとかっていうふうに価格に関して興味を持った場合、あと、他に取り組んでいる人の状況を聞かれた場合、今いる正夢サロンの人たち1ヶ月目でどれぐらい利益出した人いますかだったりとか、そこに興味を持った場合ですね。あと3、より詳しく教えてほしい。まだ説明が聞きたいと言われた場合です。例えば Amazon の物販に関して、商品って家に届くんですかね、発送ってどうするんですかねだったりとか、基本的に人間は一
バッて説明されたことに関して記憶していることはほぼないので、確認みたいな感じで、先ほどお話ししたのにまた再確認で聞いてきた場合とかっていうのはすごい興味を持っている人なので、クロージングに使っていけると思います。そして、4、いつから取り組めるのかを聞かれた場合です。これって今日からでも始められますか？すぐ取り掛かれますか？だったりとか。で、最後に支払い方法の相談を受けた場合です。これいくらいくらだと思うんですけど、一括ですかねとか、これって分割できるんですかとかっていう支払い方法の相談を受けた場合っていうのは、制約につながりやすいと思います。もうビジネスをするっていうことにしっかり意識が向いている方っていうのが多いので、こういった場合はクロージングにつなげていきます。で、こんな時はほとんど制約しないっていう時です。考えさせてください。相談して決めますって言われた場合です。だいたい考えさせてください。相談して決めますって言った後っていうのは、一度電話を切って何を話したかわからないっていう状態になることが多いので、そこから連絡がつかなくなりましたっていうことも多いと思います。なので、こういった場合はほとんど制約はしないかなっていうところです。本当に1ヶ月に1人2人が何十人か連絡して1人2人がやっぱりやります、決めますっていうようなイメージです。で、最後の最後は強気に出ることも必要です。取り組むか取り組まないかはあなた次第なのでご自身で決めてくださいっていう。強気といっても口調を強くするわけではないんですけど、今まで結構親近感を持って話していても、最後の最後はもうあなた次第なので、ご自身でしっかり決めてくださいねだったりとかっていうふうに少し切り離すではないですけどって言った方が自分で決めて決断をして取り組んでくれるようになると思います。で、あとは営業者の時間っていうのはとても大事なので、取り組む意志が弱いなって話してて思う人だったりとか、あとは聞きたいだけの人もいるので、そういった人の場合はもう早めに切り上げても大丈夫だと思います。見切りをつけることも大事です。はい。こんな感じですね。で、クライアントが本当に欲しいものっていうのは未来です。自分がクライアントだった時、もちろん誰かから電話をして、生命サロンに入ったっていう方がほとんどだと思うので、そういった時にここにいればどんどんスキルを身につけられるだろうなだったりとか、しっかり利益出していけるだろうなっていう未来を想像できるかっていうのが重要だと思うので、リアルなトークだったりとか、あとは画像でこれだけ利益出してますよっていうような Amazon の転売でこれだけ利益が出ましたっていうメルカリの金額の部分お見せしたりだとか、あとは SNS の媒体でそれを常に伝えてたりだとか、クライアントに合わせた提案を心がけていくのがいいと思います。そしてクライアントの気持ちを忘れないでほしいです。どんな気持ちで自分が取り組んだのかっていうのは営業のフリートークにとても使えるので、それを話すことによって、この人も私と同じように不安だったんだなって思うことで、一歩踏み出す勇気も与えられるので、そういった部分は大事にしていってほしいなって思います。で、あと、PDCA ってよくビジネスの界隈では聞かれるものってあると思うんですけど、最近は Do だっていう実行だ実行だって結構発信してる方っていうのは多いんですけど、もちろんやっぱり行動するっていうのは大事で、まずプランを練って実行に移して自分でこの営業でどんなところが悪かったかなって考えたり、あとは他の方のアウトプットを見て自分もちょっとこうしてみようって試してみたり、で最後には、改善ですね、試していくっていうようなことを心がけるとどんどんいい営業できるようになると思います。はい。で、相手の行動を未来のようにミラーリングっていうところもやっぱり人は自分と似たものや、その似た人に親近感を抱きやすいっていうのがあるので、リアルを話して
やっていくのがいいかなって思います。で、最後にちょっとあまり関係ないかもしれないんですけど、これから、ツイッターだったりをやっていく人に関して、あそこは結構情報がやっぱり情報発信してくれる人っていうのは多いので、ツイッターやっていってほしいなって思ってて、で、そのプロフィールの作り方とかで、心理的な話になってくるんですけど、プロフィールで1文目を記憶、一番上の文章っていうのは人の記憶に残りやすくって、だいたい65%記憶に残るって言われてるんですね。で、中身が10%で、最後の文章が25%って言われてるので、そこちょっと全く関係ない話なんですけど、意識して作ってみるといいと思います。あと、テーマとツイート内容とプロフ内容っていうのを合わせて作っていくといいです。で、最後、ちょっと全然違う話になったんですけど、以上になります。お忙しい中ご参加いただきありがとうございました。で、今から質問に入らせていただきます。で、画面共有ちょっと一回切ります。ありがとうございました。で、今ちょっと塚田さんと一緒に質問を一緒に受けていきたいなって思うんですけど、塚田さんいけますかね。はい。さきさん、ありがとうございました。はい。ありがとうございます。素晴らしい。ポイントというかね、多分みんな知らない単語がね、結構いっぱいあったと思うんですけど、なんやろビジネスをしていくと、絶対これは関わっていくというか、多分見つけるというかね、目にするものが結構あると思うんで、一つ一つね、意味を理解してやっていきたいなと思います。で、例えばこのテクニックめっちゃいっぱいあったよね。もし、さきさん今、そのテクニックいろいろ出せるんやったら、出しながらみんなと振り返りたいんやけど、ね、このテクニック、例えばこのテクニックを明日使おうと思ったら、明日使うというか、じゃあ自分で身につけようと思ったらどうしたらいいかっていうことですね。いろんなテクニックありましたけど、これがメラビアンの法則、とか、ザイオンス効果とかいっぱいあるんやけど、これを使おうと思ったらどうしたらいいでしょうということで今日当てようかな。この中から当てていきますよ。そうだね。ちょっとみんなの前で、もう発言できるんだったら大丈夫なんだけど、ちょっとすみません、今目に留まったのが玉木さん。玉木さん、もしミュート外して、これを使えるようにするためにはどうしたらいいか。身につけようと思ったらどうしたらいいかっていうのが発表できたら嬉しいんだけど、どうでしょう。トークのチャットでもいいです。いけるかな。聞いてないか。聞こえてるか。ちょっと反応がないな。チャットで失礼します。OK、OK。はい、大丈夫ですよ、チャットで。遅くなりました。全然大丈夫です。これを使うためにですね。使うためにというか、自分でテクニックをこの身につける、ビジネスレベルをこう成長させるためにはどうしていくかということでね。多分今、打ってると、打ってくれる。変えてくれてるよね。ちょっと言い忘れたのが、はい。多分一気に全部意識してやるっていうのも、ちょっと難しいと思うので、うんうん次の営業で1個でも、ここやってみようっていうふうに、ちょっとずつやっていくのがいいかなって思います。うんうん。はい。そうやね。じゃあ、ちょっとあれやな。チャット書いてるかもしれへんから、ちょっとそれからやらないけど、もしね、テクニックとして、僕としてはこういう答えがいいかなと思うんやけど、一つのテクニック、全部使うっていうのはやっぱり難しいから、一回それを使ってみる感じでね。その現場で一回使用してみる。そういうこと、特別に教えます。
いいですね。投稿で最後の一言で特別に教えます。お、素晴らしい。まあそうですね。だから、そのテクニックの一部分を使う、特別に教えますとかっていうのを、使うよね。とりあえず自分で使用してみる。で、使ってみて反応を見て、あ、このテクニック自分に合ってるな、使えるなって思うことは、そのまま使い続けるとか、実践し続けるっていうのがやっぱりいいと思います。じゃあそれを使うことによって頭に記憶されるんで、じゃあ、これってザイオンス効果だなとかっていうふうになって、また教えるというような時にまとめることができるわけだね。っていうような流れが一番いいと思いますね。ザイアンス効果か。ちょっと僕もあんまりあれやけど、曖昧かもしれへんけど、まあ、意味とか、というのは勉強したことがありますね。こういったところも。はい。そんな感じです。で、例えば、こういったものって、さきさんしか知らなかったのか、いろんなビジネスをやっていく上で、なんやろね、特別な内容でもっと深く理解しないとわからないのかではなくて、ネットで調べたらもうすぐ出てきます、こういうのは。だから、まずテクニックを身につけるために、今日見た、内容とか、言葉っていうのを一回ググってみる。そして理解をする。で、使ってみるっていうようなことを、この今15名参加してくれてるけど、これが誰ができるかって感じだよね。これ多分使ってる子が数字上がってくるっていうイメージ。使って、そういうね、さっきの一番最後に出た PDCA ってことでね、プラン、ドゥ、チェック、アクションというね、これを、早く回せる人がやっぱ勝つってことなんで、使ってほしいなと思います。はい。今、あれね、質問があれば、どんどん喋ってね、チャットでどんどん言ってきてね、さきさんに今、営業が強いさきさんに質問した方がいいよ、本当に。話してるんですかとかでも全然大丈夫です。こうやって来たときどうやって返してますかだったりとか。うんうんうん。どんどんね。はい、あとはそのいろいろ法則だったりとか効果だったりとか話はしたんですけど、覚えなくても別に大丈夫なので、そこに関してはこういったそうやね。のもあるんだっていうふうに思ってもらう、私も全く最初は全然こういったものを知らずに営業して、自分って営業得意なんだって思ってからやっぱちょっと興味を持って、心理的な部分っていうのに興味を持って調べただけなので、内容だけ分かっていれば素晴らしいいう感じですね。い。今、LINE に、まさゆみさんのところ LINE でね、ちょっと送った。池早さんとかも結構このマーケティング系はまとめてるから、よかったら、見てください。で、僕もこの松竹梅の話とかの話を聞いて、3つの商品を作ったよね。だからそういったところを一回見て、使用したりとかしてるから、で、それがうまくいったなと思ったらそのまま継続したりしてるんですよね。この池原さんのマーケティングの秘密みたいなのもね、結構今日、さきさんが言ってることもまとめてくれたりします。で、今日の内容を録画してますけど、多分何回見てもめちゃめちゃ有益やなというか、これ一回使ってみようってなるから、ぜひこれはね、何回も見直してほしいな、みんなに。っていうぐらい有益だったよっていう話ですね。このポイントの部分、あれでしたら、音声だと時間かかっちゃうので、スクショして送ります。みんなに、いいね、いいね。アルバムとかね、貼っといてもいいしね。貼っとくので、そこでちょっとパパッと見返せるようにしておきます。はい。Okay. 一応スタートマニュアルのところに、ライブのね、ライブというか、再生リストの営業の部分でね、一応入れとくんで、これは。またみんながすぐ見れるようにはしておきます。はい。はい。どうだろう、質問はまだ来てないね。そうだね。あとはね、何個かちょっと抜粋して、僕がちょっと付け足したいなというのが、そのブランディングの、数字を入れた方がいいよとかね、こうやって入れた方がいいとかいうふうに言ってますけど、前、インスタでもストーリー僕上げたんやけど、毎日ストーリーとか数字を入れて、45、75稼げたっていうのはあるよね。ああいうのを伝えるのって、なぜそれを伝えたら結構効果的だかって言ったら、なんだ今日僕が初めてインスタ上げて200万稼げましたとか言ったら、やっぱり、なんていうか信憑性というか、この人信頼ないなって感じだよね。だからそこで連絡が来るっていうのはあんまないよ。だから、インスタのストーリーを毎日更新する理由っていうのは、そういった数字をバンって上げたときに、この人ずっと見てるし、ちゃんと数字上げてるんやっていうところで問い合わせが来るみたいな。だからみんなが毎日投稿するとか、SNS の更新ってめっちゃ必要なんだよっていうのはそういったところ。もっともっとこの数字を、出したときに効果的にさせるためには、やっぱり毎日の更新。みんなに露出をどれだけできるかが大事だから、
このブランディングをつけるためにはやっぱ毎日更新っていうのは必要っていう理由もあったりするという。っていうのがちょっと付け足すっていうのかな。で、あと沈黙の部分ね。沈黙の部分、この話はね、僕も好きというかね、沈黙って別にしていいんだっていうね、営業の本を3冊ぐらい読むと、沈黙を楽しめみたいなこと絶対出てくるよね。これは全部の営業本で結構書いてるもんやから、営業始めましてとか、ちょっとまだスタートしたての人っていうのは沈黙が怖かったりするけど、全然大丈夫というね、向こうも緊張してるから、ここを楽しめるか、その空間をね、操れるのっていうのはね、結構営業力が強い人っていうのはね、うまいのね。そうそうそう。深く考えさせるために。例えば40、90投資するっていう時に、ベラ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 しゃべられたら、頭で深く考えたいのに考えれないよね。だから決断ができにくいと。これもさきさん言ってくれたけど、これはすごく僕も未だに使ってる内容かなっていうね、内容ですね。いいですね。はい。私も最初全くこれを知らなくて、これは営業本見て、やっぱり大事なんだって確認した部分ではあるんですけど、最初から営業した時に沈黙されても私から喋ることは本当にほぼなかったので、それで、制約につないでいけたのかなっていうのもあるので、結構おすすめです。いいね。そうだな。ちょっとみんなに発言してほしいわ。君がさん。沈黙苦手なので、苦手をうまくできるようにしなきゃね。苦手ですよね。最近、南さんはあれかな、あれかな、前ライブ配信してくれた南さんかな、参加してくれてるのって。最近南さん営業が上手ですけど、なんかみんなに共有できることがあれば嬉しいなっていう感じだけど、どうでしょ南さんとキミカさん、多分営業上手なので。何かあれば。ないですか？喋れなそうかな。ですかね。話しにくいと思うので、はい。なんかまとめて、もしアウトプットできるようであれば、そうやね。いいような感じです。そうだな。あとは、そうね、最後はツイッターのプロフ、ツイッター使ってくださいねってさきさん言ってたんやけど、そのプロフの作成の時は、さっきのね、第一文章名、一番上は何パーセントとかね、最後は25とかって言ってくれたんやけど、そのプロフの作成の、タイトルとか、っていう感じのところっていうのはどうするかっていうのは前もね、動画で話したけど、なんかね、Amazon のね、ライティングしてる本のタイトルを使って、自分で作成するとか、結構それをやって、数字上がってる子が多いから、結構僕はいいんじゃないかなと思ってるんやけど、最近とかだったら、シーナとかも結構制約最近できてるんやけど、プロフ作成のところでちょっとね、僕と一緒に考えて、Amazon のタイトルを引っ張ってきてプロフ作ったりはしてるんですよね。だから、Twitter のプロフ使うときも、そういう本のタイトルを引用して使っていくっていうのは結構重要かなと思うから、一回使ってみてください。はい。でもし分からなかったら、こういうタイトルでいこうと思ってるんですけど、どうですか、塚田さんみたいなね。別にさきさんでもいいし、みんなで、ミーティングしてるときに聞いてもいいし、一回やってみてください。私のツイッターって今見えてますかね？見えてないですか？なんで、私のツイッターって見えてないですかね？今は見えてないよ。ですね。うん。もしあれだったら、ちょっと私のツイッター見てみてください。お、アカウントつけとくので。これは、ツイッター1ヶ月で、1000人フォロワーで、今3000、5000ぐらいフォロワーがいる人から、ちょっと一緒に考えて作ったような感じなので、お、いいね。あとはすごい伸びてる人の、作り方っていうのを真似してやると結構伸びるかなっていうのもあるので、ヘッダーの作り方だったりとかも、細かくなんかツイッターの運用方法とか無料で教えてる人っていっぱいいるので、かかってみるといいと思います。了解しました。こんな感じです。誰の質問なければ、ここでじゃあ終わろうかな。なんか、じゃあ最後、さきさんからちょっと締めようか。私ですか？そうですね。今日ちょっとみんなの前でこんだけ話すっていうことしなかったので、
なんか全部伝えきれたか微妙なんですけど、はいはい。聞いてもらえれば、1対1だと私すごい喋りやすいので、うん。やれば全然対応できるんで、全然連絡してくださいっていうような感じです。一つやっていってください。はい。ちょっと待って、ちょっと最後、一個だけ僕が言いたいのがあるんやけど、